ロンちゃんご飯です。今日のロンちゃんご飯は説明しちゃうよ。今日は白米にしました。白米フライパンで、炊いて、で鶏胸肉半分だな、1枚の半分を、蒸し焼きにしといたのを半分で、今日はねダチオーブンで焼いた野菜が、あるよね、さつまいも、甘いねさつまいも、さつまいも、大根、しめじ、でしょ。だから野菜、ご飯、お肉で、サプリメントロスグルコン入れました。で今日は特別なんだけど、まああったので、あ、事情で大人の事情であったので、で、大好きな卵焼きをのトッピングしました。多分これから食べちゃうと思うので、ちょっと混ぜてあげようかなと思ってます。混ぜましょう。そう、ロスグルコン、あの関節サプリなんだけど、ちょっと関節にちょっと問題ね、抱え始めた頃に飲ませたら結構結果が早く出たので、ずっと続けてます。歩けてるのはこのおかげかななんて勝手に思ったりなんかして、まあ、あとはそうね、お散歩頑張るっていうか、まあ嫌がらない程度かな、なるべくお散歩しましょうっていう感じで、楽しくお散歩すると、気は紛れるかもね。でお散歩先でどっかで休憩とっておやつを食べるとか、で何かこう楽しみがあるといいんじゃないかなと思います。楽しみ付きのちょっと歩け歩け散歩頑張ってます。はい、だから頑張らないって言ってんじゃね、頑張らないよ、頑張ってます。はい、ということで今日のロンちゃんご飯はこんな感じで、重たいね、ロンちゃんこっち、ロンちゃん、ロンちゃん、そうそう、そこそこ、はい、座り、お座りできた、あ、かわいいね、ほんとね。ではいただきます。はい、どうぞ召し上がれ。なになに、冷たいとか、ちょっとご飯が何食べにくいとか、そう、だんだんご飯粒が食べにくいんだなって、今日はお茶漬け形式、ですけど、やっぱりおじや形式っていうか、あのベタッとしてる方がどうも食べやすくなったみたいで、ね、昔はこうやってお茶漬け形式というか、はい、何でしょう、こんな感じで食べてましたが、ちょっとやっぱりベロの使い方だとか、あと下の歯がちょっと痛そうっていうのがあって、下の歯なんかちょっと 1,2 本グラグラして歯並びがすごく悪くなってきてて、まあ、そういう関係、お口状況というか、お口状態の関係もあるのかなっていう感じで、本当はおじやの方が老犬さんには向いてるのかもしれません。食べにくいっていう意味でね、消化はそうね、排泄物の状態見てたらそんなに悪くはないよね。で、なんていうの、まあ下痢もしないので、ね、下痢した時はちょっと一食抜いたりとかね、くず練りで様子見たりとかっていう対処ができるけど、今のところ、ここのとこお腹の調子はいいです。やっぱり美味しいよね。あ、そうそう、あ、そうそうそう、美味しかったね。そう、最後トッピングじゃないけど、あのスープを足しました。だしがあったので、かつおだしです。
あとはケアの面ではうちでやってるのは抗菌とでトリートメントをしています。バイオレゾナンスもやりたいんだけどなかなかね、お高いので手が出ませんのよなかなか。はい、うん、いっぱい食べたね。うん、食べられた食べられた。ちょっとね最近なんかこうご飯粒が一粒二粒残ったりするようになってきたけど、むっちゃんやここあれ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 見えてないんだね。はい、こんな感じでした。るんちゃんご飯でしたね。はい、手作りご飯のねご本がいっぱいね佐々木先生出されてるので、ぜひ参考になさってみてください。あんまり怖がることはないよ、うん、15歳までこんなご飯食べてるよ。1歳からだけどね。うん、はい、ということで今日もごちそうさまでした。じゃあまたね、バイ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 、ごちそうさま。この動画はペット食育協会認定ペット食育指導士、ペット栄養学会認定ペット栄養管理士の神山恵子によるペットと人の料理を美味しく楽しく、そして健康にするための動画です。どなたかのお役に立てたら嬉しいです。